遠くへ旅をする人、近くへ行く人、全国で鉄道を利用する人々は毎日1000万人にも上ると言われています。この一本一本の列車を時間通り安全に動かすために、鉄道ではどんな組織でどんなやり方で大勢の人々が働いているのでしょうか。駅ではそれぞれ係の人々が支度をして列車の到着を待っています。鉄道の仕事はすべて正確な時間表によって進められています。目的の駅へ着いて乗客と荷物を下ろしてしまっても、列車にはすぐ次の作業の順序が決まっています。もしも706定時回送。空の列車は操車場の到着線へ送られてきます。いかんな、行こうや。検査係の人々が待っていて、決められた検査をします。切り離された機関車は機関区へ送られます。乗組の機関士と助手はここでやっと受け持ちの仕事を終わって交代します。しかし機関車の方は次のダイヤが決まっているので、すぐ石炭と水が積み込まれ、さらに車輪その他の決まった検査が行われます。一方、客車区でもそれぞれの係が待っていて、掃除や水洗いをします。Thank you.
その他発電機など全て丁寧に検査をし、いつでも編成できるように準備しています。はいはい、一両増結ですね。了解。この客車区だけでも500両もの客車を扱っていますが、全ての客車の動きがカードで一目でわかるようになっています。列車の編成など全てのことはすぐ駅長室に連絡があります。機関区では1時間も前から12時30分上野発の列車に乗り込む機関士の仕事が始まります。機関規制11時20分2秒前1秒。はい、行ってまいります。その日の運転注意事項をよく見て出かけます。行ってまいります。機関士は最後にもう一度自分で点検して出発の駅に向かいます。車掌は機関士に知らせるために車の重量を調べて記録します。これお願いします。じゃあどうも。いろんな係の人々の協力によって列車は定められた時間に正確に出発することができます。駅の予約は
列車が自分の駅を出てしまうまで責任を持って見送ります。こうして毎日たくさんの上り下りの列車が決められたダイヤを狂わさないで動いています。今この同じ時刻に上野駅を中心に十数本の列車が動いていて、少しも事故を起こさないのは正確な計画と準備のおかげです。これらの列車の運転やその準備や線路の保全などの全ての計画を立てて指令しているのは鉄道管理局の仕事です。季節季節でたくさんの人出が予想される時などには、それに備えてダイヤを組み替えたり列車の数を増やす必要が起こります。運転のダイヤを変えるためにはいろいろな係や他の管理局の人々とも前もってよく打ち合わせをしなければなりません。局によってはすでに電化された区域もあり、一方また単線の区域もあったりするので、長距離列車になると一本のダイヤを変えるだけでなかなか大変な仕事です。すべての列車がいつも安全に走れるようにしておくために、全国で4万人もの保線区の人々が働いています。そして修理を必要とする箇所は予定を立てて計画的に行う必要があります。冬になると北日本一帯はいくつきもの間深い雪に覆われてしまいます。一日一回は受け持ちの線路を見て回る保線区の人々の仕事もなかなか思うように行きません。毎年雪の被害の多い箇所には普段から線路に沿って雪よけの柵を作り、雪崩止めを作り、防雪林を作って被害をなるべく少なくするように努力しています。保線区ではその時々の雪の量を調べて絶えずその対策を考えています。はいはい、あ、保線区です。うん、小出240、うん、大沢、うん、280、はい。線路が雪に渦まってラッセル車やロータリー車を出す必要の起こることも少なくありません。国鉄全体で一冬のうちに雪のために使う金は10億円にもなると言われています。危険な雪崩の起こることもあります。
ういう事故を早く見つけて危険を防ぐのも保線区線路班の仕事です。知らせを受けた保線区ではすぐに運転指令室に連絡し救急車の出動を頼みます。指令室は機関区へ出動の命令を出します。さらに指令室ではすぐ関係の駅へ連絡して事故を知らせます。はい、はあ、あ、なだれ、はあ、中里つたる館、復旧の見込みは、はあ、はあ、19時以降、はい。皆様にお知らせいたします。この先中里つたる館でなだれが発生して、ただいま復旧作業中でありますので、列車はしばらく停車いたします。こうして7時20分、雪崩の現場が治って、最初の列車は4時間遅れて開通しました。しかし、一度遅れたダイヤを安全に元に戻すのも大変な仕事です。このように、すべての列車が正確に安全に動いている陰には、多くの係の人々の絶え間ない努力が重ねられているわけです。